A B シュッシュ DXT。 せーの、今回は未公開スペシャル。はい、ABCDX10 が始まってもう4ヶ月が経ちました。今もうね、全部で16本が動画で出てるんですけども、今日はね、その中の未公開の部分をちょっと皆さんにお見せしたいなと思います。あれが見れるんですか？はい、やばい。見れちゃうんですか？それではじゃあ早速いきましょう。はい、せーの。それではご覧ください。ABCDX10 がスタートします。そして初の課題は何するどうする DX10 企画会議。球技大会を修学旅行に行きたいです。ウィンタースポーツみんなでしたいなと。まずシンプルにサバゲーをしたい。僕は美術テスト。ガチの CM 撮影を自分たちでなんか2チームでガチでやるっていう。ございます。一人ですね、まだ。よいしょ。お願いします。ありがとうございます。おはようございます。おはよう。よし。よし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 。よいしょ。寒いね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 。冷え込んできたね。冷え込んできたよ。寒いね。いってー。今朝ぶつかってきやがって。あいつムカつくな。あの時のお前。俺ぶつかってるよ。こうして二人の青春は始まった。始まっちゃった。お願いします。なるほどね。お前でしたな。俺でしたね。僕でしたね。全力疾走でした。うわ、国語の課題忘れた。教科書も忘れた。そもそもリュック忘れた。あん時の大久保と田中と平本やん。何してんのこんなとこで。今忘れかけたの名字。久しぶりやな。あ、まだです。いや。そうです。なんかちょっと教科書とか貸して、ちょっと後で一緒に。オッケー。お願い。てかさ、1限目国語マジだるくない？わかる。あたいピッピおはよう。おはよう。ねえ聞いて、マツコがさ、昨日言ってたんだけどさ、カレピッピはさ、なんか最近冷たいらしいの。そろそろやめていい？どうぞ。ナルピッピはそっち側なんです。ナルピッピは最近ね、順調。順調。順調。最近何したカレピッピと。イルミネーションゼップ。やめて、これやめて。おはよう。今日放課後？ちょっと待って、今日バイト入ってんのごめん。明日もね、ごめん、バイト入ってんのマジでごめん。明後日も？ちょっと待って、一回確認していい？バイト入ってるわ。バイト入ってるわ。すごいな。バイト入ってるわ。しあさってちょっと待って。バイト入ってる。ごめん。多分青春をバイトにするって感じ。多分ね、リアルな有田くんの。リアルとか言うなよ、あんま。リアルだけど。働いてた。焼きましたね、みんな。はい。揃いましたね。大志くんは？やろうども集まったか。
今日はこれをする。じゃじゃん。手作り人生ゲーム。福田裕太のあゆあゆラジオスタートしました。あったな。なるほど。お母さん、いつも本当にありがとうございます。マミーが作る、コロッケが大好きです。ったく招待されたけど、肝心の主役がいねえじゃねえか。どこ行っちまったんだよあいつ。どこや。今回のゲームは命がけらしいぞ。命がけ？右手震えてんじゃねえかよ。大丈夫か。手が震えてる。揺らしてんだよ。揺れてただけだ。ごめん、拓郎、ごめん、拓郎が。見て見て見て、カレーの染みついた。拓郎がごめん。あーってしてるからごめん。あーって言いたがってるからさ、ごめん。マジでいい顔してる。引っ張れちゃった。ごめん。つうか、大志くんは。野郎ども集まったか。スタートだ。今日はこれをする。じゃじゃん。手作り人生ゲーム。人生かけよう人生。人生をかけましょう。人生かけようよ。掲げましょう。今日は皆さんにテストをやってもらいたい。次も見てみましょうか。一歩先。これはもう正味ボケろって言ってるようなもんやろこれは。2324。ガチで？マジでやってる。怖い。恐竜ドラゴンって書いちゃった。もう分からんか俺ジュラシックってら。なんだっけ。ダイナソーが。ダイナソーか。ダイナソー当てた人。ダイナソーって書きたかったけど。ダイナソー、多分僕も間違ってスペル間違ってた気がする。ダイソーじゃなくて。ダイソーちゃん。あ、そうダイナソースペル間違ってる。サウルス。ザウルスやろ。もう忘れてるね。この問題ね、モンシロチョウの体の変化をこう4つ名称を答えるもので、こちらなるくん正解してました。はい。正解が何でしょうか。卵、さなぎ、幼虫、成虫。はい、正解です。卵さん、幼虫成虫、これが正解でございます。卵か最初。そうです。あいたくんから見ていきましょうか。はい。トウモロコシだけこちら。寄生蚕幼虫蝶。なんか蚕いるよね。あるよね。蚕はいるけど、あれまた別の幼虫のことを、シルクの。そう、シルクの元になる幼虫のことを言いますし、まずこれ寄生？いやどっかになんか寄生なんかその住み着く。そう住み着く寄生してそこから作る準備をして出来上がる準備をしてで蚕になって蝶も違うの？蝶は成虫って答える。なるほど。状態を答えるので。次、太一くん見てみましょう。さなぎ冬眠幼虫蝶々。一回寝てる。これねさなぎってのは分かっていいけど寝てから来い。途中で寝てからこれが卵って分からんかったわ。幼虫だけど太一くんもね蝶々書いちゃったね。かわいい。なんか蝶じゃなくて蝶々。かわいい。続いてこの方。スクール大佐になってる。あの橋を渡ればきっと未来は明るい。アメリカ人のスクール博士の名言。その人がスクール大佐大佐の名言やな。スクール大佐の名言はこれですね。後ろに大佐控えてるから。大佐控えてるから。もう銃持って。もうどんな体勢で打つかわかんないから大佐。
陸軍出身の大佐ですから陸軍出身なんや。初めて聞きました。何の大佐かって言われたら陸もう軍の構えはもう大佐でしょこうなんで、こう構えないといけないんで。スクールでね。ここじゃなくてここで打つここで打つから。すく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 スクール第二スクール第二高校です。よろしくお願いします。スクール。あやたくん、いいじゃん。あなたの描く未来の姿はどうですか？はい、僕は、スクール大佐という名前でYouTube チャンネルを開設し、世界中にスクールを広めていきたいと思っております。はい、いいですね。勝手に進めやんとき多分見てる人何人かははってないなって言うからさ。スクール大佐です。よろしくお願いします。スクール。よろしくお願いします。スクール。よろしく。出ましたね、渾身のよろしく。よろしくということで。スクール大佐、そもそもこれはなんで始まったんでしょうか。なんで始まったかはですね、まあでもそもそも去年の夏の話ですかね。はい、去年8月頃。まあもともと僕と翔太郎でなんかスクーとは言ってたんですよ。そんな前でしたっけ？そんな前ですね。遡ってみたら、スクールではないんですけど、やっぱスクーとかは結構みんな言ってて、その中でなんか夏のね、なんかのイベントの時に僕が翔太郎にね、なんかいつもの軽いこうノリで言ってたら、翔太郎もスクールって言ってきて、なんかスクールって可愛くねみたいな。可愛さから始まった。でお互いなんかスクール合間見て目あったらスクールみたいな言い合ってて、言い合ってた時にやっぱなんか口で言わなくてもこう目あってこうポーズがお互いできたらやっぱもっと可愛らしくなるんじゃないかなと思ってやっぱスクーの K が入るから K ってなんかこのポーズしやすいなと思ってこれスクールポーズこれにしないみたいな翔太郎に話しましたね。言ってあいいじゃんみたいになって普通に2人のこうまあノリみたいな。いつものなんかちょっとふざける感じでやってたらこうなんか周りも何それ何それみたいになって。いや別になんかこういうとさなんかスクールいいみたいな感じになるじゃん。いや別にそもそもねこんなにここで話すことになるぐらい大きくなるとは思ってなかった。しかもさ初めてそのスクールとかファンのみんなの前で言ったのいつなんだろうね。ね、最初の頃はなんかこんなこと言ってるなんかニコのみんなも「何それ?」みたいなことを言ってたんだけど今ではなんかうちわとかでスクールしてとかスクールポーズしてとか求めてくれる人がね増えてきてくれたから僕ももう喜んでしちゃう。喜んでしちゃう。でもなんかこのスクール大佐っていう名前自体もなんかこれ僕が覚えてる限りではなるが最初になるだったと思う。なるくんや。しかも突然スクール大佐ってなんか呼んできてくれて呼んできてくれて僕も嬉しかったんだ。そういう前降りちゃったんだ。そう前降りちゃってあもうなんか自分はスクール大佐なんだっていう別の人格が降りてきた。なるほどね。入ってしまってまあでもみんなもね呼んでくれるようになってでもなんかさなるが思うにさなんかあやたくん今結構ふざけたりとかもう最初の頃よりめっちゃするようになったじゃん。なんならスクールがきっかけでさ結構からやばい結構さスクールのおかげでなんかこんな感じになったのかなとか。でもそれは本当にあるかもしれない。なんかみんながねやっぱスクールを認めてくれてるからこそやっぱできた今があるみたいな今がありますからでもあやたくんのお母さんはいや嫌いですね。結構嫌いですね。嫌いなんだ。やんないでほしいってできるならできるならできるならね。でもなるなんでそんなスクール大佐って大佐だよ。なんなんやろうね。分からんなんかのノリやったよ。パッて出たんか。なんか「ドラゴンボール」とかのアニメとかでさ結構そういうのとかさまあよくあってなんか普通にかっこいいなみたいな大佐っていう言葉そう大佐みたいなかっこいいか。かっこいいなみたいになっててでなんかなるが一個思い出にあるのが一番最初のなんか企画会議これの ABCDXC の企画会議の時にスクール大佐 YouTube 解説って書いて黒板にも書いてるんや全く触れられてない何事もなかった編集でカットされてワンチャン未公開の時流れてるんじゃないわかんない。うわ流れたって流れてるんだ。だから今があるんだよ。いやよかったよかった。そうモヤモヤしてたのこあーれ言えないからさ確かに。いやなんでカットされてるんだろうと思ってやっとねここで
いやーすっきりした。やり続けてよかったね。よかったわスキスク。初めて聞いた。スッキリスクールっすよ。あ、スキースクールね。スキスク。なんか好きの方じゃないよ。スッキリスクールの方ですか。スキスク。ルールが難しい本当に。理解するの難しい。いやでも本当にね今でもねやっぱ太一とか翔太郎とか練習とか終わって家帰った時も最後「おやすく」とか「ばいすく」とかもう当たり前のようにもう言葉生まれてきてますからやべえな。いやこれからもう本当とんでもない存在になると思う。ワールドワイドに。やばいね。ここまで来ちゃってるもん。ここまで来ましたから。なんかスクール結構まあ今も流行ってるけどさ、流行ってるのかな。なんか最近ちょっと右肩下がりになってそれは勢いはちょっと。なんか最近ある。なんかみんなの中で結構来て僕らのんの。中でも。なんかもう大佐とかそういうあだ名みたいなのでもいいし。タミ口太一だ。タメ口太一ですか。一回出たね。これね、でもさこれもさなんかなるやん。マジで太一作るつもりなくて。これもともとなんか何やったっけなんか言葉をなんか濁していくみたいな感じで遊んどって俺と太一でそれで俺がタミ口太一ですタミ口太一とか言ってなんかこうやってなんかもうで作っこうしてとったんよ M でタミ口太一でやったらそれでなるがタミ口太一ですってずっと言ってるの。これはさ全然ニコのみんなもまだっていうかしてないしなんかなるたちの中であるのが僕たちの僕のタミ口太一のデビューシングル「タミ口太一」聴いてくれてますか？何も面白くない。こんなことずっと言ってんだよ。なんかちょっと聞いたことあるかもしれないなんかちょっとちょこちょこ出てきてるからこれがちょこちょこ出してるけど。大阪公演のなんか一番最初の自己紹介の時にさ、まあ普通に「大久保なんです」みたいな感じでやっていくやん。そしたらなんかいきなり何もその時言ってない「タミ口太一です」とかなんか急に言ってそれでなんかなるたちもちゃんとやれよみたいな感じでさあったの覚えてる？でその時にその家族が来ててライブになんかなんかちょっとタミ口太一って太一くんが言ってなんかちゃんとやれって言われてるのが結構シュールでなんかおもろかったね。おもろいって言ってよかった言ってたね。まさかのリーダーがそれするからなびっくりしたよね。まあでも自信持ってやり続けるもん先輩やもん。開拓してますから。いいと思うね。もうね僕らこんな入りばっかでね。すいません今回初めて見てくださった方僕たちこんな人たちでございます。マジでごめんなさい。マジでごめんなさい。はい、ということで以上未公開スペシャルでした。もしよかったら感想コメント欄にじゃんじゃん書いてもらえると嬉しいです。僕たちちゃんとめちゃめちゃ見てますよ。見てますよ。見てます。絶対見てるよ。はい、ということでいっぱい感想を書いてください。それではまた来週。せーの、バイスクール。